なんで初めて出会った時に殺さなかったんだろう。天智くん、本当はね、私も学校行ったことなかったのに。こっちの机で食べないですか、お客様。いいよ、勉強中だろ、店員のくせによ。君は学校行ってないだろ、16歳のくせによ。一緒に逃げれ。もう少し賢くなった方がいい。レゼ！ああ、レゼ！